SMAP が解散し、嵐が活動休止。今ジャニーズは激動の時代を迎えている中で、一人もメンバーが欠けることなく活動し続けている V6 さん、つまりその秘訣などはあるのでしょうか。全員がお互いを思いやっているというか、この6人だからってのが大きいと思います。それはみんなも感じているでしょうが、俺ら一人でも抜けたら V6 はないです。 V6 最高、ずっと私のアイドルでいて。でもさ、あの言い方って一人抜けるようなことが起きたら即解散にも聞こえるんだけど。あ、1995年11月1日、バレーボールワールドカップのイメージキャラクターとしてこの日、V6 というレジェンド級のアイドルグループが誕生した。そしてデビュー当初から目を見張るほどのスター性を放っていた彼らではあるが、そんな彼らを時の人へと変えたのはやはりこの番組だろう。俺は君のことが本当に大好きです。結婚してください。ごめんなさい。うわー、いけそうだったのにな。よくやった、よくやった。俺は君の勇気に拍手する。学校の屋上から思いの丈を叫ぶコーナーで人気を博し、視聴率 20% を連発していたお化け番組学校へ行こう。そのレギュラーとして直接中高生たちに関わっていた V6 は、そのスター性とバラエティ性が相まって人気が爆発。この番組出演以降、 V6 は24時間テレビやアジアコンサート、全国ツアーなど様々な場所で大活躍し、さらに楽曲「輪になって踊ろう」は国民的ソングとして多くの人から愛されるようになるのだった。V6 ほんとかっこいい。年を重ねたら色っぽくなってくるし、デビューからずっと癒されてるわ。後輩たちは脱退とかしてるのに誰も抜けずにひた走ってるのすごいよね。今スマップも嵐もいなくなっちゃったからね。これからのジャニーズを背負うのは V6 よ、と多くの人はそう思っていた。2021年3月14日にあの発表がなされるまでは、突然のことで驚かせてしまうかもしれません。悲しませてしまうかもしれません。僕たち V6 は2021年11月1日をもちまして解散します。なんですって。嘘よ嘘よ嘘よ。またもや時代が終わる瞬間がやってきてしまった。ファンや世代の人たちは悲鳴と驚愕の声を上げたことだろう。ただこうなるのも、もしかしたら時間の問題だったのかもしれない。なぜならその予兆は結成当初からあったのだから。ケン、あ、ジャニーさん、お疲れ様です。どうしたんですか？単刀直入に言うよ。ユウ、V6 やらない。もう君中心のグループ構成は出来上がっているんだ。ありがとうございます。ただ、そこに森田剛はいますか？いないよ。じゃあ、やりたくないです。剛が入らないのなら、俺もやりません。ちょ、何言ってんの？剛が入ったら一番になれないじゃん。いえ、グループが売れるためには、ゴーは絶対に必要です。俺の加入はゴーと一緒です。ああ、もう分かったよ。ありがとうございます。森田の加入は構想外だったという初期の V6、 それが三宅の森田への絆で覆され、見事大成功。そこから他のメンバーにも強いつながりが生まれたことが、彼らを26年間 V6 たらしめたのだろう。またメンバー全員がメンバーを深く思いやれる、その温かい心根も要因の一つだと言える。しかしだからこそな部分があり、節目を迎える20周年にはこんな展開があったという。今年も V6 はカーコンに出なくていいのか。ああ、下の人たちにも譲っていかないといけないからな。ファンたちも喜ぶでしょう。あとそれを考えて解散も手だと思ってるんだけど。解散？そこまでするのか。他の70年代グループは休止と解散が相次いでるだろう。去年は念願だった紅白にも初出場を果たしたし、20周年を迎えた今年がいいタイミングかなって。確かにな。だからってまさかの解散話を繰り広げていたという V6。 彼らの間にも変わっていく環境やジャニーズグループの中で様々な葛藤や思いなどがあったのだろう。しかし解散は恩義あるジャニーの説得によりなかったことに。カウコンにも出るようになってその意思は消えていた。
ように見えた。彼らの頭には解散の2文字が刻まれてしまっており、その中で迎えた2019年春、再びの節目となるデビュー25周年を意識し始めるとともに、お互いの人生についても真剣に話し合うようになったのである。俺、みんなに伝えなきゃいけないことがある。どうしたんだゴー、改まって。俺、これからの人生、ジャニーズを離れて役者としてチャレンジしたい。自分で言うのもなんだけど、舞台で結構うまくいってて、あの蜷川さんや宮本さんの舞台に立てたこと本当に嬉しかったんだ。まあ奥さんも大女優だしね、役者としての一面があるなら引っ張られちゃうよな。森田自身40歳になったことも理由の一つなのだろう。節目というのはどうしても良いタイミングになってしまう。そしてその思いを大親友の三宅が汲み取った。俺は郷の思いを尊重するよ。その上で俺は解散を提案する。ゴーがいないのなら俺は V6 はやらなかったんだから。待て待て、何も解散する必要はないだろう。年一で集まるか、少年隊みたいに形だけでも。解散を主張する三宅に反対するリーダー坂本。ジャニー氏はすでに亡くなっており、一度目の解散話のように引き止められる存在はもういなかった。そしてこの森田の思いなどが吐露されて以降、 V6 内では何度も何度も本音で話し合うことに。メンバーも全員がいい年だ、お互いを親身に考えられる間柄ということもあり、それぞれがその立場になって考えることもあっただろう。その果てに全員が同じ思いを思い出した。この6人が揃っていなかったらここまでやってこれなかったと思う。本当にいろんなものが噛み合ってきたから。俺も同じ気持ちだ。いいことも辛いことも一緒に味わってきたみんなだから。ファンのみんなもこの6人の活動をずっと見守ってきてくれたしな。それに人生の半分以上一緒にいる仲間の提案を止められやしないだな。この6人だからこそ V6、 これからは自分の人生を歩んでいこう。最後まで反対していた坂本も最終的には森田の思いを尊重したことでついに解散が決定。それをできたのは V6 全員がこの6人をかけがえのない存在だと思い、それが一貫していたからだ。それを理解し合える関係性はとても美しい。ほら、いつまで泣いてんの。 V6 は全員前を向いてんだから、あんたも進みなって。そうだよね、なくなるのは悲しいけど次のステップに進むことは悪いことじゃないし。そうそう、ほら最後のコンサート行くよ、思いっきり楽しもう。うん。そうして2021年11月1日 V6 は解散し、森田は退所、神戦は終了し、トレ戦は継続という形に収まった。結成から解散までの道のり、11月1日というデビューの始発を解散の終着点にしたことなど、最後まで V6 らしさ全開だ。解散によくありがちな闇なんてどこにも感じさせない。環境や状況が変わっても決して変わることはない彼らの絆。前に進み続ける彼らの行く先がこれからも楽しみである。スマップ、嵐、TOKIO と解散や脱退者が続出してるけど、最後の砦で V6 も終わっちゃうのね。本当に思うんだけど、ジャニーさんの求心力ってすごかったんだね。亡くなった途端こうも変わるかね。YOU もやっちゃいなよ。え、俺なんかでもジャニーズ入れるんですか。YOU もマニーズ入っちゃいなよ。マニーズ。入会金20万円、プロフィール写真30万円、年会費50万円で契約しちゃいなよ。渋谷によくいるぼったくりスカウトマンすな。